こんにちは。香港の日本語教師のまさみです。お元気ですか？今日も一緒に日本語を勉強しましょう。このビデオは中級の15課87番目のビデオ、問題の3番目のビデオです。今やっているのはとても短い文章ですね。短文と言います。短い文章の読解問題をやっています。皆さん、テーマは覚えていますか？そう、今やっているテーマは強制です。強制はこれ、どこに書いてある？ここに書いてある。ごめんなさい。ここ見てください。強制ですね。これが今回のテーマになっています。本当に短い10行だけの文章です。でね、私の授業ではよくみんな長い読解、例えばこの間やったような働かない働きありですね、なんかこんな感じの長めの文章を見ると、うわー先生ちょっとめんどくさいとかね、読みたくないとか、わからないとか、諦めてしまったり、先生後でやりましょうね、今日はやらなくていいですみたいなスキップするような人もいるんですけど、実際ですね、長文の方が中にたくさんの情報がある、ね、長い文ですね、いろいろな内容が何回も何回も繰り返し説明されて例が出てきたり分かりやすいんですね。でも今日のような10行だけのとても短い文章を読んで、それを内容を理解するのは、実は言葉が少ない、情報が少ない分、意外と短文の読解は難しいと思います。特に JLPT ですね、 JLPT の N2、N3 くらいの内容、これちょうどね、その N2、N3 ぐらいのレベルなんですね。これね、いつも見てる人はね、よくわかってると思うんですけど、これぐらいのレベルの短い文章というのはなかなか手強いです。手強いはね、いい形容詞で、ちょっと難しいという意味で使っていきます。ではですね、1回読みますね。で、今日は3回目なので、最後の部分、本当に一番最後の部分やりたいと思います。じゃあこちら皆さん一緒に読んでいきましょう。シャドーイングしてください。できれば見ないでですね、見ないで私が話すのを聞いて一緒に読んでみてください。この部分はね、すごく役に立つ、とても会話が上手になるために必要な部分なので、シャドーイングの部分はね、本当に10回、20回、30回とやってもいいと思います。じゃあやっていきましょう。いきます。最近強制という言葉をよく耳にする。新聞や雑誌でも時々見かける。強と制の漢字を見れば大体の意味は想像できるが、どうもそれだけの意味ではないようだ。この答えは明日やりましょう。1番、強制を辞書で調べてみると、同じところで共に生活することとある。2番、違う種類の生物がお互いに利益を分かち合いながら生きることを意味する。ヤドカリとイソギンチャクも強制しているというらしい。3番、最近強制という用語は社会科学の分野でもよく使われるようになった。そこには次のような意味が込められている。様々、ここがね、今日の部分です。ね、ここだけ、この2行だけ今日やりますね。詳しく、しっかりやりたいと思います。様々な言語や文化、習慣を持った人々がその違いを乗り越えてお互いに理解し合い、助け合いながら生きること、いかがですか？いいです。ではね、やっていきましょう。ではちょっとペンを持っていきましょうね。と、今の最後の部分ですね、ここカッコがついていますよね。どうしてカッコがついているかわかりますか？このカッコ、で、これは実は辞書、なんか社会科学の分野で使われているこの専門用語の説明ですね。なんか定義、定義ね、ディフィニションだよね、定義。字が下手でごめんね。これ定義と言います。これね、定義を説明するときに、で、ここの部分一番前にはこれですね。これ強制はだよね。強制はまた
強制とはでもいいかな。就是でね、あの叫害でね、あの in another word とかね。と強制はまた強制とはで助け合いながら生きることでね、ここねであるです。あ、ここ、あ、ごめんなさい、書いてあった。ごめん。強制とはと人々が何何何何で全部ね書いてね、生きることである。でこのであるというのがあの定義を言う時のパターンなんですね。何々とはあの結構前のビデオだと思うんですけど、もう一度説明します。このね定義または説明、単語の説明を知りたい時、見たい時ですね、のウィキペディアとか国語辞典ね、または日中辞典とか日英辞書とか、ああいう感じの辞書でこの日本語の単語の意味を調べたいときにはこのとはをつけるといいです。例えばね、強制を調べるときにはね、こんな感じでググるときにググーね、でね、強制とは、強制とはって言ってこうあのグーグルのこう調べるバーのところでこうであのサーチするとそのね意味がね全部出てきます。こんな感じで、でじゃあこの定義の内容いきますね。さまざまなな形容詞ですね。さまざまはどんな意味ですか？うん、そう、いろいろなですよね。いろいろなで、さまざまなの方がとてもフォーマル、じゃんしゅいいでね、be more formal ですから、レポートを書くときとか、会社であの発表するときとかには、いろいろなのときにはいつもさまざまなと変えると、あのすごくね、こうプロっぽくなります。Like sounds more like professional ね。さまざまな言語、言語って何ですか？そうです、あの言葉、外国語ですね、いろいろな言葉、英語や中国語、日本語、ね、言語ですね。さまざまな言語や文化ですね、習慣を持った人々が、このね習慣を持った人々、これ持ったはあの持っているの意味です。例えば、ここにあのこれなんかこれ皆さん日本語でどう言いましたっけ。そう、ハサミですよね。ハサミで、これあのあこれは本当問題ないんですけど、でももしこれが壊れていたらね、もちろん壊れているハサミでもいいですけど、あの壊れたハサミとも言いますよね。でこれもね、習慣を持っている人のことを習慣を持った人とも言います。どちらでも同じ意味になりますですね。習慣を持った人々が、これあのフォーマルに言うときにはこれ、ね、人々ってこれリピートします。でももしあの日常会話カジュアルだったら人が、習慣を持った人がと言います。人々ってすごくフォーマルな言い方なので、友達とおしゃべりするときとか日常会話では人々って言わない方がいいです。なんかすごく急になんか固いですね、真面目な話し方でちょっと不自然ですね、自然に聞こえませんからね。でね、人々、これはあのレポートですから人々と言っています、ね、習慣を持った人々が、これが主語のがね、その違いを乗り越えて、このその違い、そのって何ですか、これキングでしたね。その違いというのは、そうです、この言語や文化、習慣の違いね、言葉や文化でね、日本文化とかね、中国の文化、ヨーロッパ文化とか、文化、それから習慣、なんか生活習慣とかですね、のと違いでね、違いは名詞ですよね、noun ね、ね、違うことですね、違いを乗り越える、乗り越えるってね、こうね、この違いというのはなんかこう、問題なんだよね、ここにね、なんか問題があります、こう違いがあります、乗り越える。で、go over, like overcome ね、overcome ね。なんかこの問題をこう乗り越えるってこうちょっとあの解決するに近いかな。でも解決だと問題がなくなります。でも乗り越えるは問題がそのままあります。でもそれを、なんでしょうね。解決はしないんだけれど、まあそれを、うまく説明できないね、これね。ちょっと難しいね。ここに問題があって、で、乗り越えるってこう、こちらからね、来てこう、乗り越えていきますよね。ですから、まあ、それをこう、通過するというか、なんかそのちょっと説明下手ですね。ごめんなさい。今日ちょっと疲れてるかもしれない。あの、昨日とかいっぱい遊んでたので、なんかね、朝からずっとね、授業した後ずっとなんか人に会ったりして、ね、あんまりよく寝てないせいもある。頭がちょっと働いてないかも。
とね、そのね、違いっていうのは、まあ、困ったこと、良くないことですね。あの言葉とか文化とか習慣が違うと、ちょっとコミュニケーションができなかったり、仲良くすることができない、協力することは難しいですよね。でもそれを、まあ、それをまあ、なんていうか、解決はできないけれども、それがあっても大丈夫だの状態かな。そうね、その問題、これいろんな違いがあっても、でそれをまあこう英語にするとオーバーカムなんですけど、それがあっても大丈夫だという状態にしてですね。で、そしてお互いにだよね。お互いに each other ね。互相だね。お互いに理解し合う。理解しますの。で、これ昨日も出てきたかな。こう、マス系入れます。理解します。ね。で、マスキャンセルにしてね。マス系ね。理解します。で、理解し、マスキャンセルね。で、愛は、これ、お互いにの意味は同じです。なので、これね、お互いに、マス系、愛で、いつも使います。もう一つあるね。お互いに、助け合いますよね。私も助ける。あなたも助ける。ね。で、理解だと、私もあなたを理解する。あなたも私を理解する。で、お互いに理解し合い、お互いに助け合い。で、さらに、助け合いますよね。で、それはこのマス系にさらにながらです。マス系キャンセル、マスキャンセルね。で、ながらで、まあ、助けながら同時にだよね。同時ね。イービエンゾーシェマ、イービエンゾーシェマで、ね、at the same time、同時に、ながら、助け合いながらで生きる。で、何と何がというのは、その人々ね。もう違う文化を持った人たちが、お互いに、まあ、協力して助け合いながら生きる。まあ、生活するですね。生きることです。ですね、という話ですね。この共生が今回はこの内容ね、この内容、共生は共生とはだけど、どんな共生の話をしているか結構大事です。今回はこの中、こんなに短い中なんですけれども、一番最初はなんとなく分かる理由、意味ですね。共生の共と生からなんとなく大体分かる。で、このあたりに来ると、その辞書を調べて、辞書の意味ですよね。なんかこう、違う、動物、生物が一緒に住むこと。で、さらにもっと行くと、助け合いながらですね、利益を分かち合いながら、その、イソギンチャクとヤドカリみたいな、こう、違う生物がお互いの利益だね。あなたもこう、ウィンウィンの関係だね。そうね、ウィンウィンがいいね。ウィンウィンの関係で、お互いに利益がある状態で一緒に、ね、シェアしていく。一緒に生活していくこと。で、さらに最後に今回のこれですね。この社会科学だよね。ソーシャルサイエンスね。私も大学では政治と経済を習っているので、政治学も経済学も社会学ですよね。で、社会科学の分野ってフィールドね。在というか、フェンイエって中国語あるんでしょうか。分野でフィールドでですね。で、共生が使われるときに、含まれている意味はですね、意味とはってこれですよという話をしてみました。で、今回何が言いたいかっていうと、もちろんその動物が一緒に住むのことではなくて、今回言いたいのは人と人ですよね。このね、人々ね、人と人がで共生するというのはどういう意味かがメインポイントです。ですから、これが今回のまとめになります。今回というか、この文章のまとめね。この全体のまとめは、人と人が共生する。例えばですけど、なんかヨーロッパの人とアジアの人が共生していくというのはどういうことか。例えば、日本だとね、最近問題なのは、もともといる日本人でね、もともといる日本人と、外国から来た移民でね、移民の人がどのように共生していくかっていうのが、実はニュースでも結構大きい問題になっています。これまでもね、移民の問題はいろいろあって、歴史の中で日本と、まあ、アジアの国が近いので、たくさんの、例えば韓国の人とか、それから中国の人が日本に移民してくるんですね。で、文化が違う、習慣が違うから、まあ、言葉も違うから、なんかこうちょっとこう、うまくなんか仲良くなれなかったり、なんかちょっとこう理解し合うことが難しい、ね、なので、こう例えば韓国の人たちだけがまとまっている町があったり、中国の人だけがまとまっている町があったりした、ね、でもこ
これ今の社会学で言いたいのは、最近だとね、日本ではね、トルコ人の、クルド人という人たち、少数民族なんですけど、たくさん日本に来て、またここでちょっと揉めているんですけど、そういうのも共生が必要だという時には、そのただ一緒に住む、ね、動物の場合には、生物か、すいません、生物の場合には、その生物と生物が同じ場所に住んでれば共生なんです、ね、実はね。でしかもこうお互いになんか利益があればもう本当に共生ですね。でも人間の場合には、人々の場合には、ここ言葉が違う、文化が違う、習慣が違う、でもなんかいろんな問題はあるけど、それをこう乗り越えて、でそしてお互いに、お互いの、まあ、なんか文化とかをこうリスペクトしてるね、ね、大切に思って相手のことを理解しようとして、そしてしかも助け合わなければそれを共生とは言わないという感じのコンセプトでした。でここまで来てですね、で明日のビデオはこの後ろの問題をやりたいと思います。なんかホワイトボードの関係上、あと説明の時間の関係上、これ問題2つに分けますが、明日はですねこの接続詞をやっていきたいと思います。今日の読んだ文章で 1,2,3 ですね、この余白と言いますけど、余白空欄ですね、1番、2番、3?1 番、2番、3番ですね、この3つの箇所の接続詞考えてみてください。でもしチャレンジしたい人は自分で考えて、でもしねちょっとね、全然わからない、思いつかないと思ったら、これ今自分でやりたい人見ないでね、この接続詞、ここに書いてあります。この接続詞を入れるんですね。どれに、何番に何が入るかを考えてやっておいてください。で明後日はこれですね、この今日のまとめと関係するんですけど、まとめのなんかチャートを作って答えをここやりたいと思います。じゃあ今日ここまでですね、見てくれてありがとうございました。今日ね、私にとってはこれビデオ撮ってるのはね、イースターの最後の1日かな、4月1日でエイプリルフールで、最初なんか YouTube だから面白いからエイプリルフールで何か嘘を言おうかなと思ったんですけど、みんなびっくりさせるような、あーなんかお知らせ、重大なお知らせがあります。もうちょっとなんか私は教育系で、ちょっとそんな遊びの YouTube ではないのでやめることにしました。みんなびっくりしたら変だし、変な日本語教えたらいけないですもんね。皆さんエイプリルフール楽しんでいますか、ね、私も今日なんか友達から1個エイプリルフールが来ました。なんかびっくりしました。じゃあですね、皆さんまた明日一緒に勉強しましょうね。ここまで見てくれてどうもありがとうございます。また明日一緒に勉強しましょう。よかったら高評価、ライクしてくれると嬉しいです。あとまだまだね、これビデオを見てくれている人の中でサブスクライブね、登録してくれている人が全体の6割、ね、60% ぐらいで、 40% の人は見てくれてるんだけれど登録してないんですよね。よかったらね、私がすごく嬉しいので喜びますから、サブスクライブ登録してから見てくれると嬉しいです。あとサブスクライブするとすごく便利なのは、私のチャンネルのタイトルから動画ビデオのリストに行くと全部ですね、この 2,3 年の間に撮ったビデオで全部見ることができます。ぜひ見てみてください。古い映画、古いビデオも見てくれると嬉しいです。よろしくお願いします。じゃあまた明日ね。お疲れ様、バイバイ。